では、もう私たちの出番、最後の曲です。ユーミンもやりますけど、最近オフコースの曲もやってるので、最後は、オフコースじゃなくて小田さんですね。ラブストーリーは突然にで終わりたいと思います。最後までまだまだ楽しんでいってください。アッコバンドありがとうございました。